はい。この動画はそこら辺に生えてる草とかの採集アイテムを完全放置で、自動採集していく手順についての説明動画になります。で、ここの手順では、寝ている間とか、あるいは仕事とか学校で、外に行ってる間に、完全にゲーム触れない放置している状態で、それでも例えばマンドラゴラが数百個手に入るとか、そういった手順になります。で、今までも自動採集系の動画を上げてきてはいるんですけれど、毎回同じ説明をしてしまっていたりして、内容が重複しているところもあるので、今回、そのいろいろな動画の共通となる基本的な知識、これをこの動画1本に集約して、新規リスナーさんにはこの動画で知識のキャッチアップをしてもらうことで、みんなが何度も何度も同じ説明を聞かずに済むようにしたいなという意図で、今回動画を作成しています。はい。で、共通となる知識とは何ぞやって話なんですけど、だいたい今右側に映している4項目になります。で、ワイルズがモンハンシリーズ初プレイだよって人でもできるレベルになっているので、ご安心ください。でですね、全体的にこの1番と2番については、一番最初にやってしまえば、もうそれ以降はやらなくていいんで、そんなに書いてることほど大変なものではありません。はい。ではまず1番の初期設定の方からやっていきたいと思います。はい。ではまずレストモードオフについてです。で、今回自分は PS5 でやってるんで、これをベースに説明していきますが、他にも Xbox ですとか、Steam であっても同じことが言えるはずなんで、同様のレストモード機能があれば、そちらをオフにするようにしてください。では PS5 の設定手順を説明します。てか、このチャタカブラでけえな。まずですね、プレイステーションボタンを長押しします。で、長押しするとこの画面になりますんで、右上に歯車あると思います。この辺ですね。右上ら辺で。で、この設定を押して、歯車の設定を押して、システムを選択します。で、その中の省電力っていう項目がありますんで、こちらを選択。その後 PS5 をレストモードにするまでの時間っていう項目があるはずなんで、これを選択。で、その下のゲームのプレイ中っていうのがあるんで、選ぶと。で、確か最初はなんか1時間か2時間だった気がするんですけど、ここをレストモードにしないっていうのにして、こちらは設定完了になります。はい、続きましてコントローラー音量オフについてになります。で、これをオフにする理由は、これオンだと寝てる間でもコントローラーからピーヒョロピーヒョロ音が鳴って、俺が目覚めてしまうんで、なんでオフにします。で、設定方法としては、スタートボタンでオプションと選びます。で、ここら辺で横にいろいろ動かせるんですけど、右から2番目のスピーカーみたいなアイコンのところにしてもらって、で、このコントローラー内蔵スピーカーっていうのがありますんで、これをオフにします。はい、続きまして、地図の固定の話になります。俺はよく動画で地図の右下ら辺とか、この辺で放置するっていう風に説明するんですけど、人によってはカメラじゃないや、地図が回転してしまうと、右下とか言われてもようわからんってなってしまうんで、地図の固定方法を説明します。先ほどと同じようにオプションを選択します。で、また上のこのひょこひょこ動くやつの一番左端っこを選んでもらって、で、それのページが2ページ目
まあこれはちょっとバージョンによって変わるかもしれないけど、とりあえずフィールドマップの回転設定っていうところがありますんで、これを回転しないにしてあげてください。はい、4点目が自動調合オフになります。で、これがオンになってると、例えば光虫のエキスなんか取った時に、勝手に閃光弾に調合されてしまって、光虫せっかく100個手に入ったのに全部閃光弾にされちまったみたいな、話になっちゃうんで、まあそれはそれでもいいんですけど、やっぱり調合前の状態で持っておきたいっていうところがあると思いますんで、自動調合はオフにしていくことを激しく推奨いたします。で、オフの仕方としては、このリストから調合を選んでいただいて、で、デフォルトでは、確か回復角グレートとか、この辺がこんな感じで、黄色い感じでこうなってると思うんですよ。で、この黄色い感じでこうなってるやつは自動調合オンになってるんで、これ選択した状態で R3、右側のスティックですね。これを押し込んでやると、オフにすることができます。はい。自分はもう全体的に自動調合はオフにしてます。はい。では続きまして、スキルの話になります。で、スキルなんですけど、最悪スキルなしでも OK です。裸でもなんとかやろうと思えばできます。はい、とはいえ推奨スキルはありますんで、そちらを今画面の真ん中ら辺に投影しています。で、重要度に応じて色分けしてますんで、順番に説明していきます。で、まずはですね、環境適用。これは暑い寒いを無効化してくれるんですけど、特に暑い火山、弱気谷だと体力勝手に減っていくことがあるんで、そういうところで放置する場合には必要になってきます。はい、次のオレンジのところの食生学と地質学。こちらについてはなしでもいいんですけれど、あると効率が 1.5 倍ですとか、2倍になってくるところもあるんで、つけておくことをぜひぜひ推奨いたします。はい。で、あとは、これ、先達の導きっていうシリーズスキルがあります。で、内容としては、活性化している最終ポイントの発生確率が上がるって書いてあって、何かっていうと、たまにその辺生えてる草とかが異常にキラキラしてることがあると思うんですけど、キラキラしてるやつだと、採集量がすごく上がるっていうやつなんで、これつけとけば、すげえキラキラしてくれるかもしんねえなっていう期待感から、俺はつけていたんですけど、実際今回の方法でやってみるとわかるんですけど、ほぼほぼ効果がない。なんで、これ無理して、つける必要は全くないなというのが、現状の感想です。はい。なので、結論から言うと、この3つつけておけば良いのではと。環境適応、地質学、食生学、それぞれレベルマックスでつけておけば、もう全然もう95点、99点です。はい。はい。で、今言った3つのスキルは、基本的に装飾品で簡単に発動できるんで、どの装備を作ろうか迷うことはないと思うんですけど、一応各スキルですね、どの装備を使えば発動するかっていうのをこちらの方に出していますんで、よかったら参考にしてください。一番左が環境適応について、真ん中が食生学について、一番右が地質学についての装備になります。はい、ではいよいよですね、ここからは3番目の放置ということで、実践の方に入っていこうと思います。はい、で、猫を連れて放置場所へ GO ということで、まず猫ですね。この画面の中央にいる青いハムタラってやつがうちの一応猫です。はい。はい、で、今回向かう先なんですけど、今回は火の森に来ています。で、火の森は2階層あるんですけど、上の階層の、全体的にこういう形になっているけれど、その中のこの辺ですね。
この辺。この辺に、クモの巣2個と、ツタの葉1個、解毒草1個が取れる場所があります。じゃあ、試しにここの解毒草あたりに R3 で、ピン止めして、セクレットの自動運転で、行きたいと思います。はい、目的地に着きました。で、今回の自動採取の原理としては、ハムタラですとか、アルマさんが勝手に採取してくれるんで、取りたい採取オブジェクトの近くに自分がいることで、この2匹が自動採取してくれることを期待しながら突っ立っているという方法になります。で、立ち位置としては、取りたいオブジェクトが自分の円に入るようなノリで、立ってもらえればいいと思います。で、今回で言うと、クモの巣がここにあったり、もう一個ぐらいあったんですけど、あと、ここにもツタの葉があるんで、その間の位置ら辺に自分が立って、で、この黄色い円を参考に、いい感じに、立ってもらえればと思います。はい。でですね、ただただ立ってるだけじゃダメで、カメラの向きも大事になります。で、例えば、この解毒草が俺はすげえ欲しいんだと、自動採集したいんだって思ってるんだったら、この解毒草を直視しない方がいいです。他にもクモの巣ありますけど、本当にこれが欲しいんだったら、カメラのど真ん中にこれを見据えていない方がいいです。で、これがなんでダメかっていうと、カメラの真ん中にあるものをアルマさんが撮ってくれないからです。で、ここからは想像ですけれども、おそらくプレイヤーが撮ろうとしている採集物を、なんかマンドラがあった、うわーと思って寄っていってるのに、その寄っていってる目の前で、アルマさんが横取りすると、プレイヤーとしてはテンションが下がるので、おそらくカープコンはそこを考慮してそういう仕様にしたんじゃないかなと想像しています。はい。なんで、そのカプコンな粋な計らいを考慮して、カメラを外す。視界から外すようにした方が良いと。でそれももうど真ん中じゃなきゃいいとかそういうのじゃなくて、もう本当にね、がっつり外してあげた方がいいと思います。はい、4番目が隠れ身の沿いを着るです。モンハンのこの右下の方に今隠れ身の沿いっていうのを選んでるんですけど、これを着てあげます。で、過去に神様みたいなリスナーさんがこれ教えてくれて、ここから特にアクションを取らなければ隠れ身の相違が消費されないっていう仕様なので、ここからなるべく動かないように注意しながらこれを着て、放置することになります。はい、5番目です。動作確認をしっかりしましょうという話です。ここに突っ立って、もうこの状態で自動採集できるはずなんですけど、たまになんか事故ってて、取りたいものが取れてないっていうことがあります。なので、もし可能であれば、絶対やらなきゃいけないわけじゃないんですけど、もし可能であれば、ここで、2、30分放置してみて、今欲しいものが取れてるかっていうのを一時保管ポーチで、見てあげることが大事だと思っています。で、ここに到着してから俺ごちゃごちゃしていて、もうすでになんか取れてしまってるんで、ここからですね、最終的にカメラの位置も大事なんで、今日放置するのは、ちょっとあえてね、解毒草を見ながら、やっぱり取れないよねっていう確認もしたいんで、この方向で見ながら、しばらく30分間放置していきたいと思います。はい、今30分と言わずに15分経過したぐらいです。で、一時保管ポーチ見てみると、ツタの葉とかクモの巣っていうのがちゃんと手に入っているんで、動作確認としては問題ないことが分かりました。
はい、それではこの状態で放置していこうと思います。で放置するときはプレステ5の電源は切らないで、コントローラーもそのままにしておいてください。で、モニターについてはオフにしてもらって、大丈夫です。はい、それでは俺は今から寝たり、仕事行ったりで、10時間か20時間ぐらい放置することになりますんで、その時間まで、動画飛ばしたいと思います。はい、20時間ぶりぐらいに帰ってきました。で、どれぐらい取れたか早速見ていきます。はい、収穫量としてはこれぐらいになります。アルマもオトマもしっかり取ってくれているのがわかります。で、オトモというか、全体的にツタの葉が、ここ見てもらうとわかる通り、983になっていて、で、クモの巣は1591になっています。はい。なんで収穫量としては、これぐらい増えてますっていうのがわかりましたと。で、あとはですね、解毒草については、お供はしっかり取ってくれてはいますが、アルマさんですね。アルマさんの方は、一つも取ってくれていないということがわかります。なので、カメラに収まっているものについては、アルマさんは手をつけないという仮説が正しいということが証明されました。はい、だいたい放置の結果としてはこんな感じになります。はい、最後に2点補足させてください。まず1点目がオフライン化についてになります。当初発売直後の時代は、この今画面で出てるような接続が失われましたとか、ソロオンラインに移行しますみたいなメッセージが出ているとき、裏でアルマとかオトモが自動で採集してくれるかどうかの確証が持てなかったというのがあり、で、そういう不確実要素を取り除くために、無理やりオフライン化して、メッセージ出させて、閉じるを押すっていう手順をすることで、無難に安定化を図ろうという意図で説明をしていたんですけれど、後日検証した結果、こういうメッセージが出ている場合でも、裏でアルマさんとお供が自動で採集してくれるというところが確認取れましたんで、オフライン化は不要です。はい。なんでずっと LAN ケーブル差しっぱなしで、さらに放置している途中でこんなメッセージが出てきても問題ないという形になりますので、過去の説明をこの場で訂正したいと思います。はい、2点目が自動採集できないものになります。で、こちらは今の現時点では2種類ありまして、1つは特産物ですね。これ特産物は草だったり、骨だったり、化石だったり、いろんなものがあるんですけど、どれも拾ってくれません。お供もアルマも拾ってくれません。なんでこれを期待して放置することはできないという形になります。で、もう一つ取れないのが鉱石です。鉱石は一応お供は最初にあるものについては拾ってくれるんですけど、ずっと放置してても追加で拾ってくれることはないんで、鉱石の近くでいくら放置しててもあんまりというか成果は得られないということが分かっています。はい、ワイルズ発売してまだ1ヶ月ぐらいの時点で撮っている動画ですので、至らない点が多々あるかと思いますが、とりあえず現時点で、頑張って研究してきた成果になります。で、この動画で説明している内容も結構ありまして、また振り返ってあの人何を説明してたかなって、見ようと思った時に、ちょっと俺の名前が何だか忘れちゃうっていうことも多々あると思いますんで、で、検索できなくなっちゃうってことも、YouTube あるあるだと思いますんで、よかったらチャンネル登録ですとか、あるいはブックマークですとか、Twitter でつぶやくなどして、メモ残していただけると、自分としては嬉しいです。はい、ではこの動画をまたベースにして、美味しい最終ポイント見つかったら、このチャンネルで、動画を投稿していきたいと思いますんで、よかったらまたよろしくお願いいたします。
はい、今回の動画は以上になります。ご視聴ありがとうございました。